はい、カバーチェコロカッパ炎上です。今度はね、これ画像を見てもう分かる通り、ロシアのプーチン大統領ですよね。なんでこんなズブ濡れになって何をしてるんでしょうかというと、これ大雨の中ね、傘もささずにプーチン大統領が、要はこう名もなき兵士、ね、無名兵士の墓参りをした際にね、まあそういう様子なんですけども、このね、なんでこんな大雨の中傘もささずに、こうしてるのかっていう理由が、まあなんか海外で話題になってたらしいんですよね。うん、まあちょっとね、まあ興味深い、個人的にね、ちょっと興味深い、ちょっと気になったことがね、パッと思いついたんで、まあちょっとね、このお話を取り上げさせていただきました。じゃあちょっとこの、今回の話題になっていることの内容から見ていきましょうかね。プーチン大統領に、無名兵士の墓参りの際になぜ傘を差さなかったのかと尋ねると、兵士たちも傘を差さなかったからだと答えたと。で、彼ら、兵士たちはね、どんな天候でも戦っていた。我々は砂糖でできているわけではない。溶けたりはしないのだと。これ多分何のことかよくわかんないと思いますけども、このね、我々は砂糖でできてるわけではない。溶けたりはしない。これロシア語ではよく使われる言い回しで、雨なんか大したことない。そういう意味で使うときのお決まりのフレーズのことなんですよね。うん。さて、じゃあこれに対して、世界中の人たちの反応を見ていくんですけど、ほとんどの方が、まあどうだろう。まあアメリカとか、EU の方々が多いのかな。まあ、ロシアに対して、まあ、あまりよろしくない感情を持っている方がほとんどのような気がするんですよね。まあ、いいでしょう。順番に見ていきましょう。最初の人が、プーチンのことだから、きっとこの日が雨になるようにしたんじゃないかな、とか、日課のロシアプロパガンダだね、とか。さて、ポロニウムで人を、ほにゃららする作業に戻ろうぜ、とか。トランプが同じことをしているところを想像してみてよ、オレンジ色のチーズみたいに溶けると思うな、とか。うわ、とても勇敢、雨の中佇んでたなんてすごいわ、とか、なんか嫌味を言われてるんですよね。で、ロシアのお決まりのプロパガンダ、まあ別にいいけど、とか、安っぽい、強盗殺人犯でテロリスト、プロパガンダを、なんか愚かな奴らに展開、よくある手口とかね。まあ、プロパガンダだ、プロパガンダだっていう声がすごい多いんですよね。なんだこのとんでもないゴミのような記事は。こんなことはどうでもいい。なんだこれ。なんだろう。9GAG ってなんだろうな。FOX ニュースだとか、クソみたいな場所になるのは許せないとか、まあ、なんてかっこいいんだろう。とかね、テロリスト国家の大統領を崇めるのはやめろよとかね、ロシアのプロパガンダだよやめてよとかね、独裁者であり戦争犯罪者じゃないかとね、まあなんかこう冷たい意見というか、なんかそういうこうね、批判というよりも非難に近い内容でしたよね。うん、おそらくまあプーチン大統領の言ったことをやったこと、ロシアのね言ったことをやったことなんかをまあ指して、こういうコメントになってると思うんですよね。さあ、これご覧になったあなたはどう思われましたかね。まあ、誤解をね、恐れずに、まあ、個人的にね、意見を言わせていただくとするならば、うん。偽善やね、見せかけ、まあ、プロパガンダだとしてもね、僕は個人的にね、そのプーチン大統領がとか、ロシア側とか、その歴史を振り返ってみてとかっていうんじゃなくて、この行為そのものはね、うん、尊敬すべき行為だと思います。ね。たとえ大統領や、ね、この国が今までしてきたこと、やってきたことが、どのような内容だったとしてもね。だって亡くなったね、兵士の方、ね、なんだろうな、戦場以外で傘さしただろうし、でもこのね、英霊にやっぱり敬意を示すっていうのは、僕はね、悪いことじゃないし、むしろね、やって当然だと思うんですよね。だって考えてみてくださいよ。日本どうですか？靖国参拝。ねえ、そのこと自体に反対する理由がね、さっぱりわかんないですよね。うん、むしろ例えばじゃあプーチン大統領ね、じゃあ日本だったら安倍首相ですよね。ねえ、中国や韓国その他、まあ、いくつかの国に対してね、遠慮していけないじゃないですか。ね、自分たちの国の、自分の国の、本来だったらね、首相以下、閣僚全員っていうか、もう国会議員は全員ね、靖国参拝してしかるべきだと思うのに、やらないですよね、全員じゃないですよね、一部、まあ、なんだろうな、うん、
一部の方々を除いていかないですよね。うん、それに比べたらね、やっぱり大統領自らこうやってね、要は国を思って、うん、ね、犠牲になったというか、うん、要はでも要はそういうことですよね。英霊に敬意を表しているわけですよね。うん、それをやっている国とやってない国ね、うん、やるべきですよね、本当だったら。まあ、ただそのコメント欄でなんかこういう冷たい反応がなんかずっと続いたのもわかるんですよね。うん、おそらくその人たちにとってはまあなんか妥当な評価なんでしょ。なんか21世紀にクリミア侵攻とかね、やってる国だからね、そういうことなんでしょうね。うん、まあ、プロパガンダ、パフォーマンスだ、ショーだ、ね、そういうふうに言ってる人がたくさんいましたけども、まあ、それでもこうやって身を晒して、ね、義を通すのが、まあ、ロシアの人たちの、特に軍の人、ね、ロシア軍の人たち、兵士たちをやっぱり動かす力になるんじゃないですかね。うん、だからその、ね、兵士としては、ね、ロシア兵としては、このプーチン大統領はやっぱり理想的なリーダーのなんじゃないですかね。うん、たとえこれがパフォーマンスだとしても、やっぱりそういう評価になるんじゃないでしょうかね。確か、そうですね、兵士、まあ日本の場合だと自衛官、自衛隊の方々、確か勤務中傘ささないですよね、戦場以外でも。ね、確か広報の人たちですら、ね、勤務中傘とかささないですよね。うん、確か、違ったらごめんなさいね。そう、だから結局何が言いたいかっていうと、その日本だとね、この英霊に敬意を示すと、戦犯だ、なんだと騒ぎ出す人たちがいますよね、あの界隈とか、この界隈とか、ね。絶対ね、もう許せないですよね、そういう発言、動きは。だって自国のために戦った兵士に敬意を表するのは、これ全世界共通、どこの国地域でも同じことのはずですよね。うん、だってもちろん日本人はね、日本のために戦った兵士に敬意を表しているわけですよ。それについてね、とやかく言われる筋合いも全くないわけですからね。しかもそれをね、うん、要は日本政府トップの人たちがそれをやってないっていうのがね、うん、なんだかなって思うわけですよ。ちなみに確かこの今回のこの話題になったこのエピソードって森元首相の影響じゃなかったっけ。確か森さんがロシアにあるなんか日本兵の墓参りをした時かなんかだったと思うんですけど、なんかコートだったと思うんですよね、なんかこう脱いだんですよ。でそれをなんか見てたプーチン大統領がなんでそんなことしたのかってこう質問したんですよね。で確かそれに対してこの森元首相が今回のこれと同じことを答えた、なんかそんなエピソード見たことがあるんですけどね。うん、あとなんかこうマナー上はこの葬式の際なんかこう男性は傘ささないものみたいな、これなんか全世界共通みたいですよね。確かアメリカ映画なんかだとその実際のその葬式が終わって解散するときに傘を差し始める場面って多分見たことあると思うんですけどね。でその上やっぱり軍人の方って傘ささない、なんかそんなことらしいですよね。やっぱ手塞がれるのはダメだと。うん、まあ、あとは実際の効果、ね、こういうパフォーマンスをすれば、ね、さっきもちょっと言いましたけど、ね、ロシア軍の兵士からしたらやっぱ支持率上がるんですよね。だからそうなんだろうな、いい悪いは別にして、この独裁をね、独裁政権長く続けるためだったら、この軍を掌握して、ね、クーデターを防ぐのは当たり前なんで、やっぱやるんですよね、こういうことをね。そうそう、典型的なプロパガンダだとは思いますよ、誰が見たって。ね、ただもちろんプロパガンダっていうのは全然無駄かっていうとそういうわけじゃないですよね。実際に戦う兵士たちだってやれやれお国のために頑張ろっかっていう気分には多分なると思うんですよね。まあちょっと話がそれちゃいましたけど、私が思い、言いたかったことというのは、まあ英霊と、まあ現在の、自衛隊の自衛官の方々に敬意を払うというのは大事なことですよね、日本国民にとっては、ということですね。で、宿題がまだ見てなかったですよね。じゃあ行きましょう。田舎暮らしと都会暮らし、どっちが好みかっていう、そういうお話でしたよね。たくさんの方にお答えいただきまして、どうもありがとうございました。まず最初が、みすずさん、田舎か都会か断然都会です。理由は今、自宅で倒れたとしたら何分で救急車がやってきてくれるのか。その検証番組を見たからです。特に脳梗塞や心筋梗塞など時間との戦い、都会の方が助かる確率は高いんですって。まあ一人暮らしでぶっ倒れたら都会のメリットも何もなくなるでしょうが、郊外は車がなくては生活しづらい、都会は少し歩けば何でもある、コンビニも徒歩圏内、ポストも近い、駅やバス停が近い、年寄りになればなるほど都会がいいじゃないかと思います。
で、家賃とか考えに入れずに田舎の不自由さだけを並べてみました。その動画で田舎がいいよって答える他の園児さんの意見を聞いて田舎の良さを再発見できると嬉しいですけどね。福岡の田舎暮らしのものです。なるほど。かよこさん、田舎ではないですが同じ県内の政令指定都市から普通の市に引っ越してきました。街並みは変わりなく暮らしは変わりません。春先のこと道端に、膝丈くらいの大きな黄色い花が咲いていますので、咲いてますが名前が出てこない。しばらくして花は綿毛になってようやくタンポポだと気づきました。今までタンポポはアスファルトにへばりついた背の低いものと思っていました。タンポポでかっとびっくり。またある日歩道の上を茶色いスーパーボールが4個5個跳ねてます。虫かなと思ってたらチュンチュン言います。なんとスズメでした。スズメちっさとまたびっくり。タンポポもスズメも元いた町では40年近く見かけず絶滅したものだと思ってました。隣の住民に熱い思いをぶつけても誰も分かってくれなくてすごいことなんだけどなぁと一人生き物に乾杯しました。ということは田舎の方がいいっていう判断でいいですかね。カイザーさん、大野市に育ち大阪に10年帰ってきて17年になります。大阪にいるとき田舎にない品々が手に入る、テレビの局数が多いなど感激しました。しかし帰ってきて17年、ネットが普及し田舎ん品物も田舎にいても手に入る、テレビの局数が不便と思ったが動画見てる時間が増えてテレビもほぼ見ない。大阪では窓拭いても、物差干し座を拭いても排気ガスで真っ黒だったが田舎では土ぼこりのみ、空気の良さを感じています。水もね、田舎がいいってことですよね。プリシラさん、田舎暮らし都会暮らし、生まれてこの方ほぼほぼ田舎で暮らしてます。日本の都会イコール人混みというイメージがあって、人混みに入ってしまうと頭が痛くなってしまうので私には田舎暮らしが合ってるのかなと思います。成人していろいろなところを渡り歩きました。中には暮らしやすい都会もありました。マンハッタンまで車で30分というところで暮らした時は、お、アメリカの話だ。この30分の距離に驚きました。ハドソン川沿いに住んでいて、夜川の対岸にマンハッタンの夜景が見えました。その川にはビーバーが住んでいると聞き驚いた記憶があります。窓を開けて寝ていると窓を開けて寝ることができた。スカンクの交通事故で一帯が臭くなって眠れないということがありました。そうです、都会は臭いという問題、スカンクばかりではありません、もうあるのです。特に夏場のムッとした匂いが苦手です。田舎で暮らしていても夏場でムッとすることはありますが、登ってくる匂いに違いがあります。いつの頃からか、匂いというものに敏感に反応するようになったことも関係するのかもしれません。ということで田舎暮らしに一票です。なるほど。虎猫さん、私は地方都市つまり田舎に住んでます。大学の時東京周辺に住んでましたが親が近くに置きたかったんでしょう。その後地元に戻り今に至ります。仲のいいおばが東京にいたので遊びに行くのが刺激的で楽しみでした。今私の住んでる周辺もあらゆる店もあるので生活に何の不自由もありませんが、何十年も前の東京と田舎はかなり違っていたと思います。都会、東京は遊びに行くところで、住むのは田舎がいいと思ってます。イソップ童話の田舎のネズミと都会のネズミのような心境です。あー、確かにね。私の休日は2キロ先の実家の畑の野菜作りです。畑にいて野菜の世話しながらカエル可愛いなって眺めたり、先日なんてカマキリの子供を見つけてびっくり。昨年はなんと畑にザリガニ、トカゲ、昔だったら悲鳴を上げているところです。なんといっても自然豊かな田舎ならではです。畑の近所の人もみんな顔見知り、作ってない野菜シェアし合ったり、不慣れな私に声かけて何かと教えてくれます。土に生きる田舎暮らしが好きです。なるほどね。枕龍之介さん、田舎と都会の違いで一番感じることは夜の暗さですね。学生時代は横浜に下宿してましたが、深夜になっても至るところに明かりがあり本当に暗いところはありませんでした。ところがたまに田舎に帰省して驚いたのはまだ午後8時だというのに通りは墨汁こぼしたように真っ暗で、点在する水銀灯以外に路面を照らすものもなく夜って暗いんだなと改めて思いました。
それから30年以上経ち、だいぶ家々の数も増えましたが、それでも自分の暮らす田舎の夜は変わりません。自分は夜の暗い田舎暮らしが好きです。明るい方が治安がいいのは確かですし、我が家も含めてご近所ではセキュリティライトをつけてない家はありません。でも自分は暗くて静かな田舎の夜が好きです。今の季節、遠くの河川敷で打ち上げられた花火が熱帯夜の闇に映えます。こうした風情が好きだからこそ田舎暮らしは自分の性に合ってるんだろうと思います。なるほど。桜パパさん、私は田舎住まい派ですね。まあ都会に住んだといっても小平か浅川かですから、六本木の園長さんみたいではありません。田舎派の理由は空気がいい、水がいい、物価が安いです。小平から九州の宮崎の、続き、あれなんて読むんだっけこれ、転属、東京ではペットボトルで霧島の水って売ってるんですが、ちょっと待てよ、都の城市ね、都の城だと水道水がそれ、霧島劣化水といって霧島の山々に浸透した水が都の城で湧き出て、水道水として使われてます。あと物価で言えば焼肉、東京で宮崎牛の焼肉といえば普通の焼肉よりワンランク高い感じですが、宮崎の焼肉はどこも宮崎牛、地元の肉ですから普通の値段で食べれます。地方の難点は交通網くらいでしょうか。自家用車があれば問題ないですけど。なるほど。永徳寺院太郎さん、いいか悪いかともかく田舎暮らしには憧れています。父が京都の宇治で、母が東京の足立なので田舎には帰れません。それでコロナが始まる前まで毎年休みが取れるとき、全国の田舎の民宿に泊まる旅をしてました。対馬の国境近くにも泊まりました。しかし食べるものがイカの刺身ぐらいしかないです。もっとも民宿のおじさんが、昔は漁師やってて対馬山猫を取って食べてたという話はある意味面白かったです。猫を取る漁師、猫またぎ、また秋田の田舎もいい雰囲気ありましたが、いい雰囲気でしたが、おばさんの言葉が全然わかりませんでした。思わずすいません、ギリシャのおばさんの言うことよりわかりにくいですと言ってしまいました。ちなみにギリシャの田舎にも泊まったことあります。ギリシャの田舎はまさに天国ですよ。日本に帰りたくなくなったんですが、ちょっと永住不可能でした。で、クリさん、若い頃は都会への憧れと親元から離れたい気持ちで都会生活が良かったですが、さすがに遊び事に関して田舎の日ではない。で、今はあるかどうか分かりませんが、六本木のソシアルビルだと思いますが、プレイボーイクラブへ行った時、バニーガールの尻尾のポンポン触って叱られました。お尻じゃないですよ、あのボンボンです。地元へ戻り、都会生活よりも長くなりました。年を取り、今では都会へ行きたいと思うことがなくなりました。研修で、都会に行きましたが、人がいすぎて疲れました。コロナで少なくなってたとはいえ、地元とは大違いでした。また趣味のラジコンヘリ、飛行機も近くの飛行場で飛ばせます。車で15分も走れば飛行場、エンジン機でも苦情をもらうことなくフライトできます。飛行場に行けないときは、自宅の前が親戚の田んぼなんで、ヘリの基本となるホバリング程度なら練習できます。またまだまだ地元で行ったことのないところもたくさんあるので、館長と行ったりしています。落ち着くし不自由ないので、今は田舎がいいと感じています。以上。なるほど。チーコさん、横浜生まれ横浜育ち42年住み、都会の真ん中から海の近くちょっと田舎に移住しました。初めは街灯のない夜の闇に怖さを感じ、車の運転もビクビク。300坪の中古の家を買い、広い庭でいろいろガーデニングなんか楽しみたかったんですが、まあ雑草が育つ、草むしりすればいろんな虫に悲鳴を上げ、蛇は出るわ、夜はフクロウが遊びに来る我が家。横浜ではマンション生活だったので、生活音に気をつけて生活してました。ここは両隣は田んぼ、隣の家まで100メートル離れているので生活音の心配はないです。園長のテレビのボリュームはどのぐらいですか。我が家は普通で40、映画が50、60。田舎といっても町内の人は農家と移住組が半々の町ですが、田んぼの収穫期になると両隣の農家さんから新米を分けていただき、畑の農家さんは食べきれないほどの野菜をいただき、移住組にもとても優しい町内の方たちに可愛がられています。ただ1ヶ月に一度都会の明るさが恋しくなり、買い物にふらふら出かけてます。
テレビのボリュームどんぐらいだろう。同じような感じだと思いますけどね。35とか40ぐらいかな。うん、あんま気にしたことないですけどね。てかあんま見ないですけど。なるほど。そうするとなんかほぼ全員田舎って言ってる感じがしましたけど、都会派の人は最初の人だけかな。多分そうですよね。うん、なるほど。僕の場合だとどうかな。まあどっちも結局一長一短じゃないですかね。え、まあでもそれ考えると僕はまあ元々がね、埼玉の、田舎出身で、田舎暮らし長くて、まあ途中ね、実家は出てましたけど、で今、ね、紆余曲折を経てなんて言い方しますけどね、まあ六本木じゃないですか。うん、なんだろうな。まあやっぱ都会でいいっす。僕は、うん、いろいろ理由はあるんでしょうけどね。うん、まあ仕事上っていうのもあるし、うん、あとはまあなんとなくっていうのももちろんあるし、うん、でも結局便利ですからね。うん、まあ出かけないんですけど特にこのコロナ禍で言ったら、なんでそんなところに住んでんのかって言われると、まあねとしか言いようがないんですけど、うん、まあ要は自己満足なんでね。うん、そうだって六本木に住まなきゃいけない理由なんてはっきり言ってないですから。うん、で別に23区内他にどこでもよかったわけですよ、それ考えたらね。なんでわざわざ日本の中でもね、やたらにこう家賃が高いエリアでね、生活するのに、じゃあ特別便利なところかっつったらそうでもないですからね。うん、まあなんかいろいろまだこの気づいてない部分も含めて、うん、どうしても六本木じゃなきゃいけない理由があんのかって言ったらないんですけど、ただ一つね、どこ住んでんのって聞かれて、うん、六本木って言いたかった、ただそれだけですそんなもんです。そんなもんですけど、そんななんか自己満足で、なんか十分納得いくんで僕はもうしばらくってか、まあ一生とは言わないです、わかんないですよ。ある日突然なんかね、どこでも島がいいとか言っちゃうかもしれないしね、もっとなんか寒くない、あったかいともうハワイに移住だとかわけのわかんないこと言うかもしれない。うん、あでも海外は多分ないかな。うん、まあわかんないですけど、なんか突然ね、なんか北海道でとか沖縄でとか、なんか九州でとか、なんか別荘買うとか、なんかよくわかんないけどねでもそのまま東京引き払うとか、なんかそういうことやるかもわかんないですけど、うん、でも今はとりあえず、うん、東京都心都会で、うん、納得です。うん、うん、そうですね。うん、僕の答えとしてはそんな感じでしょうか。さてじゃあ、今日もね、たくさんの回答いただきましてどうもありがとうございました。じゃあ今日の宿題なんですけども、宿題はね、これにしようかなと思うんですよね。おそらくあなたも人生を変えるきっかけというか、まあ今回そのお聞きしたいのはアイテム、なんか道具ですよね。要は物、物ですよ。言葉とかじゃなくて、その人との出会いとかじゃなくて、なもう話とそれますかはとりあえずやめときましょう。その範囲拡大しちゃうとね、ちょっと収集つかなくなるんで。でしかも高額なものじゃなくて、この海外で話題になってた、今回動画には取り上げなかったお話で、100ドル以下で買える、要はまあ手頃な、要は現実的な値段で、うん、要は100ドル以下だから1万円しないぐらいの値段で手に入れられるものの中で人生変えるきっかけになったアイテムってあるか、何台っていう、そういうお話があったんですよね。何が思い浮かぶって、うん、だこれをね、聞きましょう。うん、だから要は上限が1万円、1万円超えるのはダメですよ、ね、だから1億とかそんな金額関係なくって言ったらそれはもう再現なくなっちゃうんで、うん、じゃなくて1万円しないぐらい上限がね、うん、だから別に100円でも1000円でもいいですよ、ね、こういうの、これで人生を変えるきっかけになった、ね、そんなアイテムがもしあれば、ね、あるいはなんか実際に手にしてないけど、こういうのってどうなんだろうっていう、その思い浮かんだことでもいいですよ。いやでも違うな、実際にそういう経験、実体験ベースがいいかな。うん、そんな高額ではないもので、あなたのね、
人生を変えるきっかけになったアイテムがあればそれを教えてくださいってことですよね。僕はもう一個あります。これ話したことありましたっけ。あ、ここではなかったかな。タイマーですね。キッチンタイマーじゃないですよ。あのトレーニングとかに使う、要はサーキットトレーニングとかに使うような、デュアルタイマーとかトリプルタイマーというやつです。まあ、あの時間の管理に使えるんで、これは本当劇的、本当文字通り自分のなんかこう考え方というか、考え方じゃないな、なんか生活リズム、うん、だから結局そのね、実際のその生活リズムが変わったんで、そういう、うん、要は物事の捉え方、いわゆるやっぱ考え方ですよね。うん、だから文字通りその人生を変えるきっかけになったアイテムの一つですね。うん、こんなの出せば、せいぜい出しても2000円ぐらいだったんで、うん、まあ興味ある方はね、調べてみてください。まだあると思います。僕持ってるの、その、あれ、なんか体重計とかのメーカー、タニタってあるじゃないですか。うん、あそこが出してるやつなんですけどね。確か僕が使ってるのと全く同じやつは、もうなんか、絶版なんかもう作ってないんですよね。でもなんかその進化版みたいな、違うのが多分あるはずなんで。うん。だ要はそのね、例えばその50分、10分でセットして、それをなんかこう、8回とか、交互に繰り返すみたいな、そういう使い方、セットの仕方ができるんですよ。これ何言ってるかっていうと、50分仕事をする、10分休憩するっていうのを繰り返すってことです。わかりますよね。だから結局僕みたいにこのフリーランスでね、自宅でなんかこう、なんか作業する、仕事をするっていうスタイル、だと、普通にやってたら、まあ、ぐたぐた、だらだらしちゃうんですよ。ね。メリハリつけることができずに。それを防ぐ。ね。最初はやっぱりね、訓練必要なんで、僕もそうだったんですよね。だからそれを、するのに、癖づけするために、ね。自分、そのなんか、ちゃんとやるべきことをやる、今日中に、うん、時間内にやりきるっていう癖づけをするために、そういう道具を使ったってことですね。これはね、バカバカしいかもしれないですけど、劇的に効果があるんで、うん。っていう感じですかね、僕の場合だと。うん、まあなんかそんなような感じの、アイテムがあればね、回答を寄せてみてください。今回は以上です。ありがとうございました。ではまた明日。ごきげんよう。